はい、どうもこみです。さて本日はこちら関西クラクラクラブのホームから、動画をお届けしたいと思うんですけども、いやちょっとこれすごいですね。私の頭にキやらキノコやらエメラルドがめっちゃ生えてきてて、なんか若干汚れてるような感じなんですけど、大工さんがねしばらくちょっと活躍しっぱなしでなかなか手が開かないんでね、これが消せませんなんかねちょっとこんだけいっぱいあると若干気になるな、早く消したいなというふうに思うんですけども、皆様ファーミング進んでらっしゃいますかね、一緒に頑張っていきましょう。というところで本日ですね、見ていきたいのはタンホール14のドラゴン戦術まとめということで、お話をしていきたいというふうに思います。ドラゴン戦術なんですけども、ドラゴンライダーがこの2021年の6月のアップデートで登場して、で、バルーンもドラゴンもレベル上限が解放されたということで、めちゃくちゃ今ドラゴン環境なんですね。でそこでいろんなドラゴン戦術が生まれてきていると思うんですけども、今日はこの前約1ヶ月間ぐらい経った現在における、関西クラクラクラブで主に使われているドラゴン戦術ですね、合計4つ見ていきたいというふうに思います。でどれもめちゃ強いんですけども、どんな配置にどれがいいのっていうところに関して本日は、詳しくお話をしたいと思うので、ちょっとですね、説明が長くなるかもしれませんが、ぜひ最後までご視聴いただけたらなというふうに思います。こんな感じで私のチャンネルですね、クラン対戦のアタックの、ワンポイント解説的なところをいっぱいお話ししていくチャンネルになってますので、ぜひね、最後までご覧いただきましていいなと思ったら、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。で、ですね、まず一番、典型的なやつからいきましょうかね。今2番目の試合いっちゃいましたけども、1番はこれかな。Kさんが攻めているこのアタックっていうのが、一番典型的ですね。で、まずこれからの、全ての動画に共通して言えることなんですけども、基本的には援軍ついたくないんですよ、援軍。これ。プラン上の範囲に、陸のヒーローを入れたくないんですね。つまり、ババキン、アーチャークイーン、ロイヤルチャンピオン、どうやっても空に受けないこの3ヒーローを、絶対にこの領域に入れたくないんですね。そこを計算、もう絶対徹底的にやっている非常にうまいプランニングアタックなんで、これまず見てほしいと思います。これですね、いろんなパターンがあるんですね。この両側に、例えばこれ、キング、クイーンっていう風に流していきながら、ドラゴンドバーっていくパターンもあれば、今回、Kさんは、ライドラにレイジをかけて、この金庫狙ってますね。金庫から入るチェーンが、マルチインフェルノに刺さるんですね。こういう風にドババーンって。間違えた。刺さんなかった。こっちですね。アシャトーから入る、チェーンが刺さるんですね。で、これでマルチを壊しながら、さらに、こっちのね、対空砲の方まで狙っていくんですけども、おそらく、ドラゴンライダーでワンチャンこの対空砲をね、削りたかったと思うんですね、これ。けど、削れなかったので、ドラゴンが、投石、対空のダメージ受けて落とされちゃいましたけども、そこからですね、削れているこの十字方面っていうところの、この削りを利用して、ドラゴンをこっから出していきますね。で、キング・クイーンは、逆側をこう歩かせていくことによって、ドラゴンたちは前進しながら、まっすぐまっすぐこう前に向かっていく、こんなイメージで流れてきますね。で、さらにキングクイーンがこの右方面をカット。で、突撃艦にトームをかけてタウンホールに届けていくんですけども、これやっぱね、トルネが結構多いんですね。しっかりここ、タウンホールにレイジをかけながら、フリーズを使うことによって、タウンホールの、ダメージで、トルネードトラップにかかっているバルーンとドラゴンがやられちゃうのを防ぎましたよね。これね、素晴らしい判断ですね。で、もう一個見逃せないポイントっていうのが、ロイヤルチャンピオン今ここにいるんですけども、これ実は最初から出てきたんじゃないんですね。ドラゴンたちが、このクラン城、こいつを壊した瞬間に、こっから出したんですよ。ロイちゃんを。そうすることによって、気づいてた方もいるかもしれませんけども、結果的にこの村を、攻めるにあたって、防衛援軍出てこなかったんですね。防衛援軍出てこなかったので、ドラゴンたちが結構最後まで生き残ってくる。で、この状況を見る限り、もし防衛援軍のラバーハウンドとか、出てきちゃって、ドラゴンが捕まっちゃったりなんかしちゃってたら、おそらく全開いかなかっただろうなと思うんですけども、これも完全にKさんのプランニング勝ちですよね。クラン城をもう完全に、完封するドラゴンのルート作りと、キングクイーンでのカット。でさらにロイヤルチャンピオンを出すタイミングですね。やっぱり繰り返し言いますけども、この範囲ですね。この範囲に絶対に、キング、クイーン、ロイちゃんを入れたくないということで、ここの削りも、ライドラとかでやっている。で、ドラゴンたちを上から出していきながら、
クラブですね、出していきながら、キング、クイーンは、の外周側をカットして、でそうすることによって、ここがカットされるので、ドラゴンたちっていうのは、この残ったですね、ルートに、まあ、こんな風に、進んでいくことになると、ね。で、タウンホールに対しては、突撃感を当てていくことによって、ドラゴンたちっていうのは、基本的にはタウンホールよりも下方面には行かない。ドラゴンたち、出てきたドラゴンたちっていうのは、こういう感じで流れていくイメージなんですね。で、ちょっとこっち側に出てくる。こんな感じ。ここには、いませんよっていう感じになるわけですね。はい、というところでですね、まずこれ1本目です。ね、ドラゴンのルート作りだったり、援軍を呼び出さないようなプランニングに関してお話をしました。ちなみに、十字側ですね、を処理していた、ね、ライドラとか、ドラゴンライダーに関しては、別のユニットを使っても当然 OK です。そこに関してはいろんなね、また、これ、また、どんなユニットを使うかっていうような、テクニックがたくさんあるので、まあ、ちょっとね、今回の動画の中では、全部話しきれませんので、また別にね、あげたいというふうには思うんですけども、まあ、そこがやっぱり決まってくると、ドラゴンの攻め、バリエーションが増えてくる。なんならカットしなくてもいい場合もあったりして、ね。ということで、村によった、序盤の灰型っていうのをやってもらえばいいかなというふうに思うんですけども、2つ目っていうのは、皆さんに最近よくね、流行っている花火ってやつですね。花火を見ていきます。三毛猫さんがもう最近花火職人で、この前、レジェンドパーフェクトやったって言って、今回の、クランダイン接戦リーグも今のところ3分の3前回ですね。なんかもう、三毛さんのね、花火が耐えまくってるんですけど、今回、ミケさん花火、ここに打っていきます。ここですね。はい。に落としていって、花火ってね、この突撃艦の中にスパガー5を入れるんですね。スパガー5。スパガー5かよって思う人がいるかもしれない。もう入れていって、で、それを、クローンと、インビジブルとレイジを使って、増やして強くして、隠しまくって殴っていくっていう、まあ、そういう、テクニックなんですけども、スパガー5がね、こう、ミサイル投げる様子が花火に似ているから花火っていうんですが、これね、どこに使うのがいいかっていうと、相手の、まずタウンホールを花火で落とすのが鉄則ですね。鉄則。で、それプラス今回で言えば、ここら辺に、シングルインフェルノ投石機、さらにグランドウォーデン像という、まあ、防衛が結構ね、火力が高い防衛がまとまってるので、クローン2発持っていって、花火ゴリゴリでやっていくという感じです。あんまり、このクラン城のところに、タウンホールのところに、高火力防衛がない場合っていうのは2発もクローン持っていっちゃうと、スパガゴを増やした分だけオーバーキルになって無駄になっちゃったりもするんで、割と1発を使う場合が多いですけども、今回ミケさんは2発。ね。で、時間もね、これ1分30秒切ってるんですね、前回まで。すんごい早いんですよ。で、まずライトニング2個で、エアスイーパーを追っていきます。これね、全然消しゃらず使った方がいいです。突撃艦を、遠向かけてちゃんとタウンホールに届かせる、プラスドラゴンたちの進行を妨げないために、きっちりと、ライトニングで、エアスイが邪魔な場合には追ってくるって感じですね。で、これ、アーチャークイーンのターゲットをドラゴンたちが取ってから突撃艦を投げます。で、ここで遠望することによって、アーチャークイーン確実に処理するんですね。これ、突撃艦にアーチャークイーンが投げ取ってると、これ、突撃艦追っかけて変な方向行っちゃうので、これね、ドラゴンライダーがやられちゃう大事故につながります。で、これもすごくうまいんですよ。ちょっと見ておいてほしいんですね。ここ今、ガーゴイルがこう増えてますよね。で、インビジで隠すのが重要なんですよ。そうすることによってタウンホールの攻撃とかを、スパガゴが受けなくなるんですけども、で、これね、隠したこの、ガゴの下に、宝石機とかあっちゃったりすると、これね、大事故になるんですね。なんでかっていうと、インビジで隠した施設っていうのは、他のユニットが攻撃できないわけじゃないですか。なんで、無敵状態の投資機器がめっちゃノリノリで、ドラゴンたちに襲いかかってくるんですね。これ、とてつもなくやばいんで、投石機の真上にこの花火を落とすのは絶対やめた方がいいです。でそういう風な場所に落とさざるを得ない、まあ、マルチインフェルノがあるのも結構嫌ですよね。マルチや投石なんかがあったりする場合には、ちょっとね、入り方を考えるから、さっきの1本目の計算みたいに、突撃艦にドラゴンバルーンとかを入れていって、突撃艦でしっかりタウンホールだけを壊す。で、残った呪文はドラゴン部隊に使っていくっていう風にした方がいいですね。今回、ミケさんが攻めたこの、相手さんの村っていうのは、ここ、まあ、陸のクロスボウと、あと、クランジョなんで、別にこいつらをインビジで隠しても何の問題もないですね。ドラゴンたちには全く影響のない、ダメージ面ですね。ダメージ面で影響のない防衛なんで、ここに落とすことを狙ったと。ね、で、
もう一個ポイントとなるのは、このドラゴン編成するときに、今回ミケさんドラゴンライダーを使ってますね。これドラゴンライダーをね結構8体入れてるんですけども、それができる理由っていうのは、キングクイーンをこっちのイーグル方面に誘導するんですね。これ壁開けて、ここでウォールブレイカーで壁開けて、でこのロイヤルチャンピオンの処理をまず、キングクイーンでやるわけですよ。でさっき序盤に言ったように、このアーチャークイーン、ここにいるアーチャークイーンもしっかりドラゴンで竹取ってから逃亡をかけることによってドラゴンで処理する。でこの2つのヒーローがドラゴンで処理できないようなパターンに戦術を組んでしまうと、もうドラゴンライダーが、クイーンとロイヤルチャンピオンにもゴリゴリやられちゃうので、ここしっかりケアできるかどうかってめっちゃ大事です。今回のこのミケさんみたいにドラゴンライダーいっぱい積もうとする方は必ず、クイーンロイちゃんの処理っていうのは何でするのか絶対妥協せずに考えて攻めた方がいいですね。ここをおろそかにするとあっという間にドラゴンライダー全滅して、なんでだろうなみたいな感じになっちゃうんですけど、いやいやいや、ヒーローですよってことだね。よくありますので本当に注意してください。僕もこれね何度もやりました本当になんかね、ドラゴンライダーってヒーローを処理できるような気がしちゃうんですよね。なんかね、ドラゴンライダーがいるのにで いてで、アタックに打たれてるのにレイジ打っちゃう人とかもたまにいたりして見てるんですけども、それはちょっとね、ドラゴンライダーはアタックに倒せないよっていう感じですね。で、次行きましょう。ジョーカーさんですね。ジョーカーさんのこのアタックもね、結構すごい、今流行りですね。トツウィズドラゴンってやつで、相手の、タウンホールの周辺に、これ、対空砲があって、シングルがあって、さらにここ、クランジョーまでありますね。で、これを狙っていくんですね。突撃艦で、まず、対空砲を追っていく落下ダメージですね。で、さらにここ、スーパーウィズをインビジレイジ使ってタウンホール壊しながら防衛パゴ等々を倒していきます。さらにインビジ重ねることによってきっちりとシングルインフェルノも落としていくっていうことですね。これワンチャンね、おそらくこのクロスボウの破壊狙っていてクエイク持っていったんですけども、ギリ残りましたねこれね。いや惜しかったな、これいけたかなと思ったんですけど。でしっかりとここベビドラでカットをしていきますね。さらにドラゴンを使って火力が低いんでね、こうドラゴンを使うことによってね、じわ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 こうカットをしていくことができます。これドラゴンウォークなんて言い方をしますけども、ドラゴンがこっち側にこう合流するタイミングを見計らって火力ドラゴンを一気に合流する形で出していく。キングクイーンは上方面に歩かせると、ね、でこうすることによってスパーウィズで削ったこの部分っていうのを、起点、中心の起点っていうかな、に、まあ、ドラゴンをこんな風に進めていくイメージですね。キングクイーンでしっかりと外周をカットしていくっていう形を作っていきます。ね、このね、キングクイーンのカットがめちゃ強いんですね。意外とドラゴンラッシュする場合には主力ドラゴンだって思ってる方多くって、まあ、私ね、間違いじゃないんですよ。間違いじゃないんですけども、キングクイーンがね最後まで生き残るようにドラゴンを使うっていう考え方が意外に大事です。まあ別の動画でもちょっと見てもらおうかなと思ってるんですけど、なんだかんだね、クイーンが最後まで生き残ってちょっと重そうだなっていう見える防衛を全部なぎ倒すパターン結構あるんですね。で今回のケースもそうなんですよ。ドラゴンライダーは割ともう体力がね削られて苦しくなってきているんですけども、ロイちゃんこれ出してますね。テスラ森があります。ちょっとこれ苦しいところに入ってきているんですが、インビジうまいですね。ロイちゃん隠していって、ただドラゴンたちはだいぶ焼かれておりまするというところで、はい、ドラゴン2体ですよね。ロイヤルチャンピオンも入ってきているけどっていう感じでも、アーチャークイーンがやっぱねこれクローク残してる状態でこう体力満タンでいるのがやっぱすごい心強いじゃないですか。今これ、まあ、ギリギリね、ここにロイちゃんとドラゴンとドラゴンライダーいるけども、これが仮にいなくなっても今の投石ぐらいだったらアーチャークイーンが、クローク放って抜けちゃうんですね、まあ、フリーズもあったんでっていうところで、やっぱりねクイーンを最後まで生き残らせるような歩かせ方をヒーローしてあげるっていうのすごく大事で、今回ジョーカーさんのアタック、見た目確かにドラゴンの数は減ってるんですけども、クイーンがクローク残して体力満タンでいるっていう時点でこれ実はめっちゃくちゃ余裕のある全開っていう風に言うこともできるんじゃないかなって思って、まあ、めちゃくちゃ言い過ぎか、まあ、そこそこ余裕のある全開になったかなっていう感じですね、言えるんじゃないかと思います。結構ねヒーローを使い捨てる前提でドラゴンを放ってくる人が多いんですけども、マジで今ヒーロー本当にタイムホール14では強いので、最後まで生かすことを考えたドラゴンっていうのをやってみるといいかな。で、ラストいきましょう。これまでですね、
純正のドラゴンラッシュ、ババルですね。で、花火。で、トツウィズからのドラゴンと3つ見てきましたが、最後見てもらいたいのはこれですね。秋風さんが撮っていってる、このクイヒー、クイヒードラライダー。まあ、ドラゴン混ぜる編成もあるんですけども、今回の秋風さんの場合っていうのは、このクイーンをですね、ここのマルチインフェルノのゾーンにこう、まっすぐ持っていくんですね。そうすることによって、相手のアーチャークイーン防衛で、ここにいるロイヤルチャンピオン、これを全部アーチャークイーンの区域で処理していくので、まあ別に、なんていうのかな、ドラゴンライダーで十分ってことですね。ドラゴンにして、相手のヒーロー処理まで担わせる必要はなかったっていう感じですね。序盤にこれね、ユニコーンロストしちゃったのは結構痛かったかなっていうふうに思ったんですが、まあ、その後ですよね、宝石をしっかりとアーチャークイーンで処理して、さらにジャンプを限定的にかけて、このマルチゾーンに入れていく。キングでこっちの外周カットしながら、アーチャー砲とかね、そういったダメージを吸収もしていきます。うまいですね。で、クロスボウからのターゲットっていうのが2個同時に受けないのもすごくいいルート作り、ルート選びだったかなっていうふうに思います。ここでしっかりとアーチャークイーンがマルチインフェルノの部屋に入っていくのを見計らって、今度、下方面のカットも始めてますね。こんな感じで。これね、ちょっと見逃したんですけども、すごくうまかったのは、ここに出したドラゴンライダー。こいつがね、ほぼ無傷でイーグル砲を壊してるんですね。こういうね、やっぱり細かいところの見落としをしないっていうのもいいところですよね。雪風さんの、あ、雪風さん、ごめんなさい。秋風さんの、この、なんていうかな、着眼点の、着眼ポイントの、このレベルの高さっていうのを本当に思わせてくれる、アタックになったかなっていう感じ。で、突撃艦に、スニークゴブリン大量のイエティですね。で、スニゴブがレイジに乗っかった状態で多少爆弾ダメージ食らうんですけども、レイジがかかればあっという間にタウンホールを落とすので、これで落とし切って、で、相手のアチャークイーンはギリギリアチャークイーンがクロークを履いて処理しますね。これ、手動のクロークかな？結構際どかった気がするけど、処理できましたね。で、そうなってくると残った防衛っていうのは、まあまあ、こんな感じ。グランド防電像、マルチ2本の投石対空。まあそこそこあるんですけど、言ってもグランド防電のトームが残っている上に、相手のヒーローがいないので、ドラゴンライダーが無双をするんですね、基本的には。で、もう一個ね、これ、ポイントは、ロイヤルチャンピオン今更出てきましたよね。で、スーサイドラバルやる場合とかって、あとまあ今回、あ、間違えた、ごめん、クイヒーラバルか。やる場合とかって結構ロイちゃん序盤で使ったりするんですけども、アキさんですね、今回タウン、クラン対戦リーグを攻めてるってこともあって、終盤までロイちゃんとフリーズを、それぞれフリーズ1枚とロイちゃん温存しましたよね。これ、なんでかっていうと、まあ、こんな風に最後ロイちゃんを使うことによって、まあ、ドラゴンライダーって防衛施設限定で攻めていくので、まあ、ロイちゃんと非常に相性がいいっていうのがまず一つあるのと、タウンホールですね、これ万が一突撃艦が落とせなかった場合に、ロイちゃん投げ込んで、タウンホールを確実に落とすリカバリーをするっていう手もありました。これアーチャークイーンですね、ここの今ここで、倒れちゃってるんですけども、この部屋からタウンホール射抜けないんですね。4マスは、壁から4マスタウンホールが離れてるんで射抜けないんですよ。そうすると、アーチャークイーンと突撃艦でタウンホールが、壊せなかった場合、積んじゃうんで、それを、しっかりリスクヘッジするためにロイちゃんを最後まで残したというところですね。このやっぱロイちゃんの付け方もうまいなというふうに思いました。すごい、そういう意味で、このアキさんの一撃はレベル高かったですね。はい。まあ、アーチャークイーンがクイヒーやられちゃったけども、やっぱその、やられても、最後まで伸ばしきれたっていうのは、各ユニットのその仕事っていうのもかなり効率的に、特にここのイーグル砲破壊なんかも本当見事でしたからね、やっていたというところがポイントだったのかなと思います。で、まあ、村の形ですよね。村の形的に、こういう、村、割とですね、クロスボウがこう密集してなくて散らばっている。で、シングルインフェルノがない、マルチインフェルノですね、こういう風に。で、なんて言えばいいんだろうな、ギュッとね、した村、まあ、その密になっている村っていうのは火力が高いので、アーチャークイーンを食い火で入れようと思うと結構、進みが悪かったりするんですね。で、レイジをフリーズを使わされているうちに呪文切れちゃってやられちゃうってパターンも多いんですけども、こういう風に結構村が広がっている場合っていうのは、食い火が割とやりやすいです。代わりに、ドラゴン系のラッシュ攻め、さっき言った、まあ、純正ドラゴンラッシュとか、あとは、花火が少しだけやりにくいんですね。で、こういう広めの村を狙うときには、クイヒー得意な仲間がいたら、クイヒーラバルとか、クイヒー、
ドラゴン、ドラゴンライダー系の戦術を使ってもらうっていうのはすごくチームワークとしてね、噛み合わせになると思うんで、ぜひですね、クラメの中にこういうクイヒードラゴン使えるメンバーがいない場合には、自分がやるぞっていうことで、チャレンジしてみてもらってもいいかなという。はい、というところでですね、本日は、またで大人気のですね、ドラゴン系の戦術4つに関して、どんな配置の特徴がある村に刺さるのかというね、点を織り交ぜながら説明をさせていただきました。どうでしたでしょうか？参考になったなと思ったら、ぜひグッドボタン、チャンネル登録、どうぞよろしくお願いいたします。また私のチャンネル、タンホール12から14まで、九段大戦のこういう解説系の動画中心にやっておりますので、これからもぜひご視聴いただけたら嬉しいなというふうに、よろしくお願いします。では本日も最後までご視聴どうもありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。